中野ミム様咲くこの手で抱きしめられたなら僕は今日も密かに願う君の大切な人になりたいもしあの時違うトンネルをくぐってこの世に生まれたのならこの手で君を抱きしめることができたかな僕は今日も密かに願う君の 大切な人になりたい。ガチャッと無機質な音が聞こえる。それは君が一番嫌いな音。君の好きな人がこの部屋からいなくなる音。君は絶対に見送りになんて行かない。行くもんかっていつも少しふてくされたような顔をして、まだ暗い窓の外を見てる。夜明けまではまだ少し時間がある。そして、 君の瞳から一粒の涙が流れるんだ。僕は知ってるよ。君はそのまま朝までそのドアの鍵をかけにもいかない。鍵をかけたらあの人がもう来ないんじゃないかって不安なんでしょう。知ってるけどさ、そろそろやめてほしいな。さすがに不用心だから。僕には 守れないから。朝が来ると、君はそれなりにメイクをして、それなりの服を着て出かけて行く。なぜそれなりでいいのか、僕は知ってるよ。あの人は、君が行くところにはいないから、あの人が、君と出会うのは、この部屋だけ。僕もそれは、同じだけだ。ガチャッと、 無機質な音が聞こえる。今度は、僕がこの部屋に置いて行かれる晩。だから、君の気持ちが痛いほどわかるんだ。この音が聞こえる時の切なさが、そこから人が入ってくる時の嬉しさが。僕は、あの人とは違う。毎日毎日、君を全力でお見送りに行く、こんなに君のことが大好きなんだよって。 お帰りだって、全力で伝えにいく。そして、君の笑顔に、安心する。叶うならば、もっとずっと、君の笑顔が、見たい。毎朝、君がいなくなった部屋で僕は、君のぬくもりが残るベッドでお昼寝を始める。そして、いつも同じ夢を見るんだ。 僕が生まれる前の夢。まだ、命だけの時。みんな神様に呼ばれてこう言われる。好きなトンネルを選んでいいよ。自由、賢い、元気、冒険。そこには、いろんなトンネルがあった。僕は、優しさのトンネルを選んで生まれた。もし、あの時、 違うトンネルをくぐってこの世に生まれたのなら、この手で君を抱きしめることができたかな。僕は今日も密かに願う。君の大切な人になりたい。そうしたら、この手のひらで君の涙を拭ってあげられたのに、子供は奴みたいに君の体ごと全部包み込んで抱きしめてあげられたのに。君がいつもしてくれるみたいに君の頭を くしゃくしゃになるまで、優しく、撫でてあげられたのに。どう頑張ったって、君より、確実に小さい僕の足を見つめながら、毎日考えてしまう。僕が、君の大切な人になれたなら、君が、しわしわの可愛らしいおばあちゃんになるまで、一緒にいて、 あげられたのに。ねえ、あの人がおはようって言える時間までこの部屋にいたことある僕ならずっとずっと君のそばにいるのに。ねえ、知ってる悔しいから僕は毎晩眠ってる君にそっとキスをしていること。ガチャッと無機質な音が聞こえる。 窓の外が暗くなっている。君が帰ってきた。僕は今日も全力でお帰りを伝えに行く。君に会える喜びが隠しきれない。ふわふわの尻尾が浮ついてしまう。思わず、思いっきり走ったって大して音の立たない柔らかい日給で、足早にドアへ向かう。お帰り。君には、にゃーとしか聞こえない。それでも、 僕を見て、今日も君が笑うならそれでいい。君の笑顔を見ると、僕の悩みなんてどうでもよくなるんだ。たとえ、ふわふわで小さなこの手では、君を抱きしめることができなくても、この、命の限り、君を、そばで、見守ると、誓うよ。僕は、君に、恋する、 猫だから。